おはようございます。皆さんは、うさぎと亀の話をご存知でしょうかね。ゆうとくんもいますが、ちょっとしてみたいと思いますが、うさぎと亀の話、こういう内容ですね。ある日、うさぎと亀が向こうの丘まで競争しようということになって、スタートするわけですね。よーい、スタートということで、うさぎがぴょんぴょんぴょんと駆け出して、あっという間に亀が見えなくなるほどのところまで、走っていきました。しばらく走っていたんですけども、もう亀も遠い向こうで全然見えなくなってしまったので、しばらく休んでも大丈夫だと思ってですね、木陰で横になって休んでいるうちに、うとうととうさぎが眠り始めてしまいました。そうしているうちに、亀はうさぎに追いついて、昼寝をしているうさぎを横目に、亀は一生懸命えっちらおっちらと追い抜いていったというんですね。そして寝過ごしてしまったうさぎが目を覚まして慌てて走り出したんですけれども、亀はもうすでにゴールしていたという、そういう内容であります。この話は日本の昔話だとそう思っているようでありますけども、実はこれはですね、イソップ物語なんですよ。でこれは、日本では油断をするなっていうことで教えられるような、そういう内容ですね。うさぎのように油断しちゃいけませんよ。亀のように、えっちらおっちらと努力して、そしてゴールに向かう者がゴールすることができるんですよというふうなことを教えるための、そういうイソップ物語なんでありますけれども、実は最近の調査では、新しい世代の人たちに同じ質問といいますか、うさぎはどうすればよかったと思いますかという質問をしますとですね、私たちの世代というのは、うさぎが昼寝をせずに最後まで走るべきだったというふうに答えるんですけども、最近の新しい世代にうさぎはどうするべきだったですかというふうに質問しますと、こういうふうに答えるんですよ。うさぎは亀と競争しなかった方が良かったって、亀と競争しない方が良かったと答える人が多いそうです。これは現代の日本の若者たち、そういう世代の人たちっていうのは、競争社会っていうのを嫌っているわけですね。競争するということを苦々しく思い、競争社会から遠ざかろうとしながら、うさぎはうさぎ、亀は亀、それぞれが自分のライフスタイルを持っていけばいいんだと考えている若者を反映してるんだっていうふうな、そういう話ですよ。時代も変わったなというふうに思いますね。同じイソップ物語であっても、その捉え方というのが大きく違っているわけでありますね。また国によっても違うと。インドの人にうさぎはどうするべきだったと思いますかというふうな同じ質問をしますと、うさぎに問題はない、悪いのは亀だって答えるそうです。理由を聞きますとですね、インドの人たちは、亀はうさぎを追い抜いた時に、うさぎさん起きなさいと声をかけてやるべきだったんじゃないか、それが友情というものじゃないですかっていうふうに答えるそうです。しかし競争だからその必要はないでしょうという反論に対してインドの人はですね、こう答えるんですね。競争ならなおさら昼寝をすることなんて考えられないでしょ、途中で。もしかしたら、このウサギはですね、そこで気を失って倒れているのかもしれない。急病で苦しんでいるのかどうかもわからないのに、亀は声をかけないっていうことの方が、それは、良くないことでしょう。一応は本当にちゃんと元気なのか生きているのか確認するべきじゃないですかというふうに言ってくるそうであります。私もこの話になるほどと簡単に納得してしまいましたけども、このウサギと亀の話はですね、世界共通であるというふうに私は思っていたんですけども、実はこの話っていうのは、国によっては違うように伝えられているんですね。違う教訓として教えられています。中東のイランにありますウサギと亀の話はいささか違っているんです。こういう内容である。ウサギと亀が競争することになったというそこまでの経緯は同じなんですけれども、用意スタートするその後が全く違うんですね。どういう内容であるかというと、亀は自分にそっくりの弟を呼んできて、あらかじめゴールの前に立たせておいた上でスタートするっていうんですよ。そし
したがって初めからウサギが負けるっていうことはもう決まっているんですね。用意スタートと言ってぴょんぴょんぴょんとウサギが、進んだその時にですね、弟の同じ似たくれの亀さんがですね、ゴールをしてしまうというですね、これはですね、何を教えようとしているかと言いますと、イランの人たちはこの話を通してそれはずるいのではなくて神に知恵があったんだっていうふうに主張するんですよ。イランの人にとってウサギと亀の話っていうのは、競争するということはかくもおぞましきものであるから、お前たちは仲間同士の競争をやめなさいと子供たちに教えるためにこの話があるそうです。面白いですよね。国によって時代によって世代によって考え方っていうのは様々なんだなというふうに私は思わされましたが、どこに焦点を当てて一つの物事を捉えるかということによって、その物事自体は同じものであっても私たちの内側でそれは大きく変わってくる内容になるんだと思います。今日は皆さんに神実現に生きるという新約、新しい薬というふうにも書きますが、新約聖書の新約の方をですね、処方したいと思いますが、人生におけるなぜに対してこの考え方を持っているならば、多くの問題に解決が与えられます。この書簡を書いた、今日のピリピ人への手紙を書いたパウロは獄中でこの手紙を書きました。そして今日もこの書簡を通して人生におけるなぜの対処法をお明かししたいと思いますが、もう一度今日読んでいただいた聖書の箇所を読んでみたいと思います。2章の19節。さて、私は間もなくテモテをあなた方のところに送りたいと主イエスにあって願っている。それはあなた方の様子を知って私も力づけられたいからである。テモテのような心で親身になってあなた方のことを心配している者は他に一人もない。人は皆自分のことを求めるだけでキリストイエスのことは求めていない。しかしテモテの伝達ぶりはあなた方の知っている通りである。すなわち子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきたのである。そこでこの人を私の成り行きが分かり次第すぐにでもそちらへ送りたいと願っている。私自身も間もなく行けるものと主にあって確信している。パウロはこのピリピの2章の19から30節でテモテとエパフロデトという2人の模範的な人物について書いているのであります。今日はこの朗読された前半のテモテについてですね、お話をしたいと思いますが、テモテという人物は他の書簡を見てみますと、年も若くて体は弱くて、性格的にはとても優しいんですけれども内気で臆病であったということを伺い知ることができます。ですからフィリピンの教会にいます厄介者取り扱いにはもう適さないような人物でありました。そんなテモテを問題あるこのフィリピンの教会に送りますよというふうにパウロが言ってるんですよ。これはまるでですね、羊を狼の中に送り出すようなものでありました。テモテの体質、また年齢、性格のどれをとってみても潰れるのはもう時間の問題であるということがわかるでありましょう。しかしパウロは今にも倒れそうなテモテが潰れない秘訣を心得ているんだということを知っていました。パウロがこの獄中からテモテを送るということは、パウロが責任者でありますから、これもし潰れたりしたらですね、またフィリピンの教会にとって何の役にも立たなかったら、責任者の責任が問われるわけでありますよ。しかしパウロはテモテが潰れないっていうそういう確信がありました。21節にこう書いてあります。テモテは自分のことを求めるのではなくイエス・キリストのことを考え奉仕していたっていうんですよ。すなわちテモテは自己実現をしているんではなくて神実現のために生きていたっていうんですね。パウロは激しい伝道についていくことができた秘訣がそこにありました。私たちは性格がこんな性格だから病気だから健康じゃないからといってそれが困難を乗り切ることができない原因だと結論付けてしまう傾向があるんですが、パウロはそうは思わなかったんです。テモテが持っている姿勢でもし生きるならば、外見的には弱々しい人物、乗り越えることができる、そんな人物であっても乗り越えることができると彼は確信していました。すなわち自己実現ではなくて
神実現に生きているっていうことがポイントであったわけです。テモテも自己実現ではない、神実現に生きているからこそ彼は乗り切ることが絶対にできるとパウロは確信していました。このパウロ先生と共に伝道するっていうことはですね、それは本当に大変なことでした。マルコという若者もこのパウロ先生と第1回目の伝道旅行で根を上げて帰ってしまったわけですよ。こんな厳しい伝道旅行はないとか言ってですね、マルコは途中で離脱というか挫折してどっかに行ってしまった。それほど若者たちにとっては厳しい、現実というものがあったわけであります。伝道といってもですね、今のように電車や車があるわけではない、激しい船、そして徒歩でですね、町から町へと歩いていくわけでありますから、それは大変なことであったわけであります。途中で暴風になって船が沈みそうになるような経験も彼らはしたわけでありますから、若い人たちはなかなかついていけないような現実がありました。このテモテという人物は第2回目の伝道旅行の途中からパウロと一緒に働きを共にした人でありました。パウロのテモテに対する観察がよく表れているのがこの22節に書かれています。テモテの伝達ぶりはあなた方の知っている通りである。すなわち子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきたのである。ここにですね、子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきたのであるっていうのは、この文章少しですね、ねじれているようなそういう内容であります。これ原文においても変な文章なんですね。もしこれが子が父に対するように彼は私に仕えてきましたというのでは話は分かりますよ。子が父に対するように私に仕えてくれましたってそういうふうに言うんだったら分かるんですけども、そこには子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきたのであるっていう、なんか面白い文章だなと、何回読んでも面白い文章なんでありますが、私に仕えてくれたこのこともパウロの頭にはあったんでしょうけれども、同時にもう一つの重要なポイントが頭をよぎってこのような文章になったんだと思います。それはテモテは私と一緒に福音の前進に奉仕してくれましたっていう、私に子が父に対して従うように従うと同時に私と一緒に福音に仕えてくれた、神様に仕えてくれたということ。テモテはパウロに仕えていたのは確かでありますけれども、イエス・キリストに仕える姿勢をきちんと持っていたんだということの表れであると思います。それが子が父に対するようにして私と一緒に福音に仕えてきてくれたのであるという言葉として出てきたんだということが言えると思います。テモテが私パウロに仕えてきたというよりも、むしろテモテはイエス・キリストに仕えてきたということをパウロは評価している内容なんだよ。彼の気持ちはパウロに仕えるというよりも福音に仕えてきた、これがポイントであります。これが神実現を求める人の仕える姿勢であります。自己実現ではない神実現に生きる人の姿勢であります。あるアメリカの伝道者にですね、ベニー・ヒンという人物がいますが、このミニストリーにシェリルというですね、副牧師の奥さんでオルガン奏者がいます。私が見ていてもですね、仕えている伝道者が、この集会中も結構ですね、その奏楽者に細かく注文をつけたり、ある時には厳しく注意したりするんですよ。このミニストリーのクルセイドの中でですね、その牧師はベニー・ヒンっていうのはですね、音楽家にも、その音は違う、曲を変えてくれとか平気で言うんですよ。それでですね、私も見ていてですね、いや音楽家もプロなのに、牧師にあんなに怒鳴られてかわいそうだなってちょっと気の毒に思っていたんですね。で以前に大阪で集会がありまして、何年も前の話でありますけれども、大阪で集会がありまして、ホテルのロビーでその奏楽者のシェリルさんと話をする機会があったんですよ。でそこで私の師匠の大川牧師がですね、その奏楽者にオルガニストにこういうふうに言ったんですよ。いろいろ大変ですね。
いろいろと、注意されたり講談上で言われたりして、本当に大変ですねとねぎらいの言葉をかけられました。そうしますと、そのシェリルさんの旦那さんのデイビッド先生がですね、そこに割って入るかのようにしてこういうふうに言ったんです。私たちは紅品に仕えてるんではなくて、神様に仕えてるから全く平気ですって。これすごいことだな。もし人に仕えているんであるならば、なぜこの人こんなこと言うのか。私の方が音楽歴長くて音楽家であるのに、どうしてこの人は、その雰囲気に合わせて自分は弾いてるつもりなのに、今この曲ではない違う曲に変えなさいって、どうして人前でそんなことを言うのかって、そうやってプライドがあるならば腹が立ってですね、そのミニストリーから離れてもおかしくはないでしょう。でも彼らがずっと仕えていることができた秘訣っていうのは、私はこの紅品という牧師に仕えているんではありませんよ。このお方を支えておられる神様に私は仕えているから平気ですって。何言われても平気ですって。これがですね、神実現に生きる人の姿です。これが長い間あのミニストリーに仕えることができた秘訣であると私は、思っていますね。どんな寛容な人であっても自己実現に生きていたらですね、それはプライドがありますよ。自分の自己実現のために音楽を今までやってきたのに、そんなこと言われて、もう私の音楽観とは違いますってさっさとやめてしまってもおかしくはないんですけれども、どんなことを言われてもそこで従い続けることができた。それは神に仕えているから私たちは大丈夫なんですって。これが神実現に生きる人の姿だよ。自己実現に生きているなら腹が立つでしょう、イライラするでしょう、やってられなくなるようなことは私たちだってあるでしょう。なぜなら自己実現っていうのは自分の思い通りになることを求めるわけですから、思い通りにならないことが起こるとイライラするわけです。しかし神実現のために生きていると、自分の願っていること以外のことが起こったとしても、神様がそう導かれているんだと考えてそれを忍ぶことができるんですよ。イエス様が神実現を考えた時に、自分は冤罪でありながらも十字架にかかる前に天のお父様の御心がなりますようにと祈られて、それを忍ぶことができました。もし自己実現のためにイエス様が生きていたならば、どうして私が十字架にかからなければいけないのか、私が何の罪を犯したのかといって十字架にかかるということを拒否することはいくらでもできたんです。でもイエス様は自己実現がない神実現に生きていたから、あなたの御心がなりますようにと言って十字架にかかるというその苦難さえ忍び通すことができたんです。これが秘訣でありますよ。私の人生の秘訣は神実現に生きるということです。もし自分のうちでイライラとしたり、また、嫌だなと思えるようなことがあったら、それは自己実現のために生きているっていうことをですね、表している警告ランプのようなものであります。すぐに自分の心、神の御心がなりますようにと、転換するときにですね、私の人生は大きく変わってくるでしょう。私は実は学生時代にですね、アメリカ大陸を横断したことがあります。車で横断したんです。なんと3000キロですね、東から西までですね、海岸沿いの東から、西ではないんですけども、テネシー州という、東南部でありますが、そこからですね、カリフォルニアに近いですね、ユタ州というところがですね、大体3000キロありますけども、大体4日間、5日間かけて、1日8時間、10時間の運転をしてですね、横断した経験があります。どうして横断することになったのかと言いますと、私のアメリカ人の友人がですね、引っ越しをするということになりまして、それをお手伝いするために、その友人はもう結婚しておりまして、子供もいまして、所有している車が2台あったんです。奥さんの車と2台あった。アメリカっていう国は車がないと生きていけませんから、みんな、家族がですね、4人家族だったら4台車があるみたいなですね、そういう世界があるんでありますけども、彼は2台所有していて、奥さんはですね、赤ちゃんがいるもんですから、もう運転することはできない。3000キロなんて運転無理でしょう、子供を抱えてですね。ですから私にですね、1台運転をしてほしいということになったんですね。
長い話を短くしますとですね、そういうことで私は春休みを利用して、彼の車を運転してあげることにしました。そして彼はですね、大きなアメ車でありましたが、後ろにですね、自分で作ったお手製のトレーラーを引いて行くわけですよ。アメリカっていう国はですね、自分で作ったトレーラーで引いてですね、3000キロも運転するなんて、なんかちょっと恐ろしいなとは思いますけども、そこに家財道具一切詰め込んでですね、家の中のもの詰め込んで、それですね、運転して2人でスタートしたわけですよ。ところがですね、3日目の夜のことでありました。今でも思い出しますけども、実はアリゾナ州というところに入っていきますと、だんだん標高が高くなってきますね。で、春先でありましたけども、この標高が高くなってくると、夜になると急に冷えてくるわけですよ。で、その前に雨が降っておりまして、夕方雨が降っておりましてですね、私たちは道路が濡れていると思ってですね、普通に120キロぐらいでずっと運転していたんですけども、実はその水で濡れていると思っていた道路が、普通は水で濡れていたら黒くなりますでしょ。黒目になりますけども、それが急激に夜になって冷やされて氷状になっていたんですよ。だから雨で濡れている道路が路面は氷状態になっていたんです。で、それを知らずに氷の上を何のチェーンもつけずに120キロに飛ばしていたわけですよ。そしてですね、夜の7時、8時頃だったんですけれども、うわーっと運転していたら、前へ走っていたですね、私のそのダンっていうんですけど、ダンの車とつなげているトレーラーがですね、蛇行というか、蛇のようにこんな形で、後ろから見るとこんな形でですね、揺れ始めたんですね。あれどうなってるんだろうと思ってるうちに、中央の、安全地帯の方に雪が積もってるんですが、そこにブワーッと、滑って横滑りして入っていってしまった。私もびっくりしてですね、そこでブレーキしてですね、止めて、ふと一歩降りるとですね、ツルツルなんですよ。こんな氷状態になっていたのか、雨で濡れているだけかと思っていたでありますけども、氷状態の中で、横滑りして、中央分離帯といいますか、そのアメリカではその芝生になっていますけどね、対向車線とのその間には芝生になっていきまして、そこに雪が積もっていて、そこに横滑りして突っ込んでいった。そしてですね、レッカー車に来てもらって、道路に引き戻してもらって、車のエンジンをかけると、かかったのはいいんですけども、タイヤが全てパンクしてたんですよ。横滑りしていたせいでありましょうか、全部パンクしていまして、とにかくその日はその近くのインディアンの町がありまして、そこの町で一泊して、そしてその一日中ですね、その近くの町でですね、タイヤ交換をするために一日を費やしました。そして事故が起こったその夜、宿に泊まっていたんですけども、私はですね、ひどく落ち込んでがっかりしているそのダンをですね、励ます言葉も見つからないまま、私もクリスチャンでありました。彼も一応はクリスチャンでありましたから、私はこういうふうに言ったんですよ。これにも何か神様の深いご計画があるんだよってね、英語で彼に言ったんですよ。すると彼はすぐにこう答えました。こんなことに何の神様の計画があるのかわからない。なぜだろう。こんなひどい計画があるんだろうか。これを通して何を教えておられるかもわからない。この旅のために私はずっと祈っていたのにって、そういうふうに言われて、私はもうそれ以上ですね、言葉を出すことができませんでした。私も彼の立場のことを考えるとですね、同じようなことを考えていたんでありますよ。彼がですね、押し込んでいたのはそのトレーラーが横倒しになってですね、それを戻したんですけども、そのトレーラーの中には奥さんも大切にしていた家財道具が入ってるわけですよ。もうこんな横になっているわけですから、もう中に入っているものが全部バラバラになってダメになっているだろうと、彼はそれで落ち込んだんです。私はもうどうしていいのかわからなかったんですね。なぜこれでも何か神様に対する神のご計画、私たちに対する神の計画なんてあるんだろうか、どうしてこんなことが起こるんだろうかと問いたくなるようなことは、私たちの人生の中にも必ず何とか味わうものであると思います。
自分の側に立って物事を見ますと不安が出ますよ。また不満というものが爆発するでしょう。自己実現のために自分の側に立って見るとですね、どうしてですか、どうしてですか、どうして私の大切にしている課題がダメになるような出来事が起こるんですか。でももし神様の側に立ってみるとですね、違う世界が見えてくるんですよ。神がご計画に従って召された者たちと共に働いて万事を益としてくださるとローマ書の8章28節に書かれています。神様は私たちを通して神実現を着々と進めておられるならば、万事全てのどんなことも益になるんだということ。後で、無事その後ですね、ユタ州に着いた、目的地に着いたわけでありますが、後でその私が、学校の方に帰ってから後で報告を聞いたんですが、トレーラーの中を恐る恐る開いてみたら全部無事だったんです。それはもう詰め込めるだけ詰め込んで、もうパック状態になっていたから全然空間がなかったそうですね。ですから、その家財道具が壊れる状況にもなくてですね、パックしてあったから全部無事だったっていう、そういう話を聞きました。このテモテは神実現に生きたゆえに年も若く、また体も弱く、性格的にも内気で臆病でありましたけれども、さまざまなプレッシャーに潰されることなく使い続けることができました。それは神実現に生きていたからです。神実現に生きるならば絶対に皆さん潰れることはありません。なぜならば逃げ場があるんですよ。神様が私の人生を導いておられるならば、神様が責任を取ってくださる。自己実現というのは自分が責任だから、いつも不安があるわけです。だって自分の思い通りに物事が進んでいかなければ、お金が入ってこなければ、仕事がうまく進まなければイライラ、そして不安になるわけであります。しかし神実現なら神様が責任を取ってくださるわけでありますから、私はもうただ委ねるだけであります。この世界をよく表している三本の木という民話があるんですけれども、そのお話をして、終わりたいと思いますが、こういう内容です。山のてっぺんに3本の木が立っていました。1本の木はこう思っていたんです。将来自分は世界一きれいな宝の箱になりたい、宝箱になりたいと夢を見ていました。で、2番目の木はですね、自分は将来世界一大きな船になりたいと願っていました。3番目の木はこのままずっとこの山に立っていて、世界一セイタカノッポの木になりたいというふうに思っていたんです。で、何年も経ってからそれぞれ立派な大木になりました。ある日3人の木こりがそれぞれの木を切りに来たんであります。3本の木は自分が願った通りのものになれると期待をしていたんでありますけども、期待外れであったんです。1本目の木は大工さんの仕事場に運ばれていきました。いよいよ自分は宝箱になれると思っていたんでありますが、作られたのは宝箱ではなくて家畜の餌箱でありました。宝石を入れられることはありません。ただお腹を空かせた家畜のために藁や草が盛られるようになったんであります。2番目の木は造船所に運ばれてきました。世界で一番大きな船になれると期待していたんでありますが、そこで作られたのは大きな船ではなくて小さな漁船でありました。そして小さな湖へ運ばれて生臭い魚を運ぶ毎日になりました。3番目の木は太い角材に咲いてそのまま倉庫の中に入れられました。こう思いました。私はあの山にずっと立っていればそれで満足だったのにって。そして何年も経ってから3本の木は自分たちが見た夢などもうすっかりと忘れてしまいました。そんなある夜、一人の女の人が生まれたばかりの赤ん坊を餌箱に寝かせました。その時に1番目の木はこう気づいたというんですよ。自分は世界で一番尊い宝物をお入れしているんだ。その実は餌箱というのは家畜の餌箱でありましたが、そこに寝かせられたのはイエス・キリストであったわけです。2番目の木は、その湖の上を滑り出しますとひどい嵐が来て沈みそうになりました。
そこに乗っていた一人の人が立ち上がって「静まれ黙れ」と言うと嵐が止んだではありませんか。その時2番目の木は気づきました。自分は天と地を治めている王を今脅せしているんだ。ガリラヤ湖畔で、ペテロたちが漁をしていたんであります。イエス様もそこに乗っていたんでありますが、暴風が吹いた時に弟子たちが恐れました。しかしイエス様が立って静まれ黙れ、ああ天と地を作られた王を自分はお乗せしている。そしてある金曜日、材木になった3番目の木が引き出されてきました。そしてあざけり罵る大勢の人々の間を運ばれていったんです。そして兵士たちが来て一人の人の手をその木に釘で打ちつけました。自分が残酷な存在のように思いました。日曜日の朝、3番目の木の足元で大地が喜びに震えていました。そして3番目の木は神様の愛で全てが変わったということ、変えられたということをその時初めて知ったんだよ。そしてこの物語は最後はこういうふうに締めくくられています。神様の愛で家畜の餌箱になった1番目の木は本当に美しくなりました。神様の愛で小さな漁船になった2番目の木は実に強くなりました。そして人々が3番目の木のことを思うとき、神様のことを考えるようになりました。世界で一番のっぽの木になるより、それはずっと素晴らしいことでした。自己実現に生きる人生は辛いと思います。自分のことは自分で責任を負わなければいけないからであります。誰も自分のことを保証してくれる人はいないんです。自分しかいないんであります。そして自分の思い通りにいかないこの世の中でさまざまな葛藤をして生きなければならないわけです。でも神様によって作られた存在というのは神実現のために作られたわけですから、それぞれ神様のご計画のもとに生かされているんであります。ですから神様に任せて安心という世界があるということ、私たちが人生におけるなぜに直面した時にぜひ皆さん思い起こしてください。神様のご計画の中にいますから、どんなところを通されても絶対に大丈夫です。これこそパウロがテモテが生きた神実現に生きる姿で、パウロが牢獄の中でニッチもサッチもいかない、だからテモテを送りますよ。でもテモテは人間的な目で見たらそれは頼りない人物ですよ、すぐに潰されてしまうというのは目に見えてるんでありますけれども、パウロは責任は神様が取ってくださるから大丈夫。なぜならテモテ自身も神様に委ねて神実現に生きている人物だから、絶対に彼はへこたれることは絶対にないという、そういう確信のもとでテモテを送り出すことができたわけです。マザー・テレサが自己からの解放の祈りっていう祈りを紹介していますが、こういう内容であります。主よ、私は信じきっていました。私の心が愛にみなぎっていると。でも胸に手を当ててみて本音に気づかされました。私が愛していたのは他人ではなく、他人の中に自分を愛していた事実に、主よ、私が自分自身から解放されますように。主よ、私は思い込んでいました。私は与えるべきことは何でも与えていたと。でも胸に手を当ててみて真実が分かったのです。私の方こそ与えられていたのだと。主よ、私が自分自身から解放されますように。主よ、私は信じきっていました。自分が貧しいものであること。でも胸に手を当ててみて本音に気づかされました。実は思い上がりと妬みとの心に私が膨れ上がっていること。主よ、私が自分自身から解放されますように。主よ、お願いいたします。私の中で天の国とこの世の国々とが混ぜこぜになってしまうとき、あなたの中にのみ真の幸福と力添えを見出しますように。願わくは私たちが自己から解放されますように。自己というのは自分自身ですね。自分自身から解放されますように。そして神実現に生きることができますように。すごい深い内容だと思いますよ。マザー・テレサがですよ、もう召されましたけれども、あんなに愛の人はないと、そういうふうに世界中の人たちは思っていましたけれども、マザー・テレサ自身は自分の心が愛にみなぎっていると信じきっていたけれども、結局胸に手を当てて
見て本音に気づかされた。自分が愛していたのは他人ではなかったんだ。他人の中に自分をただ愛していただけなんだ。どうぞ私自身から自己から解放されますようにっていう、私たちはこの戦い毎日あるでしょう。今週もあるでしょう。私自身との戦いというのがあると思います。願うは私たちがいつも神実現に生きることができますように。神はご計画に従って召された者たちと共に働いて万事を益としてくださる。万事っていうのは私たちにとって喜ばしいことも喜ばしくないことも全てということですよ。万事っていうのは万事を益としてくださる。私の人生には意味のわからないことはしばしば起こります。自分の願っていることとは全く違う方向に進んでいるということもあります。でも自己実現ではなく神実現に生きるならば、それらの辛い出来事も甘んじて受け止めることができる。平安に生きることができる。今皆さんの人生を自己実現のレールから神実現のレールに乗せ替えてみてはいかがでしょうか。今まで見えなかった世界が必ず見えてくるはずであります。神様の恵みが今週も皆さんお一人一人の上にありますように心からお祈りいたします。イエス様に神実現に行きたいと願う人はアーメンと言ってください。アーメン。それでは一言お祈りします。愛する天のお父様、皆をあがめて感謝します。今日もあなたの御言葉によって力を与えられました。私たちは毎日毎日自分との戦いがありますが、どうぞ自己から解放され、どうぞ神のために生きる人生を味わうことができますように、この平安な喜びにあふれた人生をどうぞ味わうことができますように、どうぞ導いてください。私の信仰の筋肉を毎日のようにして強めさせてくださいますように切にお願いいたします。今からみんなで祈りますが、それぞれの祈りに神様が応えてくださいますように、イエス様の名前によってお祈りします。アーメン。それではしばらく総額のうちに祈りの時を持ちたいと思います。神様がそれぞれの祈りに聞いてくださることを期待して祈りたいと思います。ご一緒にお祈りしましょう。それでは驚くばかりのいつもように賛美しながら、礼拝献金の時間を持ちたいと思います。神様が天の窓を開いてあふれる恵みを注いでくださいますように、喜びと賛美と感謝と思ってお捧げしていきたいと思います。